デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。このセクションでは、Lenovo X13のバッテリー交換手順を詳しく説明します。まず、作業に必要な工具を用意しましょう。必要な工具は、プラスドライバー、トルクスドライバー、そしてピンセットです。また、静電気防止のために、静電気防止リストバンドを着用することをお勧めします。次に、ノートパソコンを完全にシャットダウンし、電源アダプターを外します。バッテリー交換作業を行う前に、安全のためにアダプターを外すことが重要です。パソコンの裏面にあるネジを外すために、プラスドライバーを使用します。ネジはすべて異なる長さがあるため、取り外したネジは整理しておきましょう。ネジを外したら、裏蓋を慎重に開けます。ここで、内部がホコリや汚れで覆われている場合がありますので、清掃を行うことをお勧めします。清掃には、エアスプレーや柔らかいブラシを使用してください。バッテリーにアクセスするために、固定しているネジを外します。これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。私たちのサービスを利用すれば、手間をかけずに修理が可能です。バッテリーを取り外したら、新しいバッテリーを取り付けます。新しいバッテリーのコネクターをしっかりと接続し、固定ネジで固定します。これにより、バッテリーがしっかりと保持されます。次に、裏蓋を元に戻し、外したネジをすべて戻します。ネジを締めすぎないように注意してください。すべてのネジが元に戻ったら、ノートパソコンを元に戻し、電源を入れます。新しいバッテリーが正しく認識されることを確認してください。もし問題が発生した場合は、電話不要、移動不要のサポートを受けることができます。私たちは修理前の見積もりを提供しており、安心してご利用いただけます。この手順でLenovo X13のバッテリー交換が完了しました。特に注意が必要な部分は、コネクターの接続とネジの取り扱いです。正しく作業すれば、ノートパソコンが再びスムーズに動作するようになります。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。